県民栄誉賞が授与されたのは、群馬県内拠点のチームに所属する宇津木麗華監督や上野由岐子選手ら13人です。選手らは今日午後群馬県庁を訪れ、山本一太知事から顕彰状と記念品を受け取りました。新型コロナで大変沈みがちだった県民に対して、皆さんのこの2度目の金メダル優勝というものがどれほど大きな夢とエネルギーを与えたか、これは感謝しても感謝しきれないというふうに思っています。宇津木監督は、この賞に負けないようにもっとソフトボールに貢献していきたいと話しました。